有名ブランド多数日本の工場編ということでお話していきたいなと思います。今から言うブランドとかがバッと出てきます。エルネスとかモンクレールでコムデギャルソン、サカイ、コモリ、オーラリーでルイ・ヴィトン。はい、本日ですね、有名ブランド多数日本の工場編ということでお話していきたいなと思います。ということで現在僕はですね、今から、皆さんに見ていただくのっていうのがすごい有名ブランドさんの縫製工場さんとかそういうところがいっぱいバッと出てきます。どこの会社で何を作ってるっていう話はしたら僕ゴツンってされますので、ね、言語されますので言えないんですけど、今から言うブランドとかがバッと出てきます。まずはですね、エルメスとかモンクレールでコムデギャルソン、サカイ、コモリ、オーラリーでルイ・ヴィトンでジルサンダーとか、それ以外にあったらローンハーマンでノースフェイス、ポールスミスに関しては、僕が今もう目の前で見て、これがエルメスなんですかとか、これがモンクレールなんですかとか言いながら実際見てきた映像っていうのがありますので、それを皆さんと一緒に見ていただきたいんですけど、それぐらいメイドインジャパンってすごいんですよ。で逆に島村、ユニクロ、GU、ワークマンとかっていうよく街中で見かけるやつの方がメイドインジャパンもほぼないので、どっちかというと高品質とか高価格帯のものがメイドインジャパンっていうのが非常に多くて、僕が行ってる縫製工場さんとかでも、この縫製してるやつどこどこのブランド、コムデギャルソンじゃないですか、タゴも切り替えてるじゃないですかとかっていうのがあったりとか、それ以外にやったら、これノースフェイスの生地じゃないですかみたいなのがあったりもするんですよね。その辺をお話していきたいなと思うんですけども、まずはですね、僕一番最初に言ったのは2019年の7月に岡山にあるジョンブルっていうブランドに行かせてもらいました。ジョンブルさんに行かせてもらって、唯一この1個だけがブランドの会社さんなんですけど、あとはもう縫製工場、革屋さんとかっていう、もうめちゃくちゃ裏側というか、なかなかこう一般的に皆さんが見ることがないところばっかりなんですけど、まあ、初めてここでデニムのできていく過程っていうのを見たんですね。デニムってこうやって作られんねやみたいな、裁断されて縫製塗っていくとかわかるけど、僕てっきりミシンは1個だけだと思ってたんですよ。デニムのミシンって1個だけなんかなって言ったら、めちゃくちゃ種類あるんですね。で本縫いとかこう巻き縫いとか二重のチェーンステッチとかっていっぱいあったりして、こうやってできてんねやっていう流れを初めて見させてもらったんですよ。で僕ら夫婦も体験させてもらったんです。でそれがね、裁断とか全部終わってて、あとここ縫うだけですよみたいな感じのでやっても 2,3 時間かかったんですよ。でもちろんプロの人は10分ぐらいで終わるって言ってたんやけど、僕ら 2,3 時間かかっても終わらんかったんですよ。っていうぐらい、あ、デニムめっちゃ奥深いなと思って、この時はまだ自分でブランドとか作ってなかったんですけど、僕もとにかくそういう裏側が見たいっていうことで、多分これ見たいてる方でも裏側見たい方いらっしゃると思うんですね。でその次に行ったところっていうのがどこかというと、こういった洋服とかの糸屋さん、糸ってどうやってできてんのっていうのがそもそも知らんかったから、縫製とかってこうイメージ湧くじゃないですか、なんかこう洋服のところでミシンバーってやってるみたいなイメージはめっちゃ湧くけども、糸ってどうやって作ってんのみたいな、なんか全くイメージ湧かへんかったんで、糸屋行こうと思って2019年の8月7日に行ったわけなんですね。でこれが糸屋さんというか、まあ、紡績っていうんですけど、ここはね、ここも有名なブランドの糸作ってはるんですよ。もちろんこれもオフレコなんやけども、もう雑誌バンバン出てくるような、ところばっかり作ってはるんですけど、そこで糸作ってると。でも見てもらったら分かる通り、グレーとかって白と黒混ぜるんですよみたいな感じで、ここが GR7 っていうグレーの基準を作った会社さんなんですね。いや、グレーの基準とかってそもそもあんねやみたいな。でなんでグレーの基準作ったんですかって聞いたりしたら、社長かなんかがアメリカに視察に行った時に、アメリカのトラック運転手がジーパンにグレーのスウェット着てたらしいんですよ。でそのグレーのスウェット見た時に、あのグレー、木グレーいいなっていうことで日本で作りたいって言って作る研究したらしいんですけど、何年もかかったって言ってたんで、結構このグレー出すのって難しいらしくて、企業秘密やとか言って配合とかも教えてもらったんですけど、まあ、そういうところで糸ってこう作られてんねやみたいな感じで初めてその糸作りをしました。でその次はですね、サングラスに行ったわけなんですね。おお、サングラスかって感じなんやけども、サングラスをね見させていただいて、僕も実際作ってるサングラスがあるんですけど、福井県鯖江市っていうとやっぱりサングラスのところなんですよ。でサングラスでどうやって作ってんやろうと思って実際見てみたら、やっぱり量産で作るタイプもあるんですね。金型が機械ガチンガチンガチンってやっていくとこもあるんですけども、僕行ったところっていうのは手作業でフレーム磨いていって、でレンズはレンズでレンズ屋さんっていうのがありますので、レンズ屋さんでレンズのこの曲面というのをカーブしてるのの刃型を切っていって、例えばティアドロップとか、あとはウェイファーラーとかって、レンズの形があるじゃないですか、あの形をズバリこの切っていってはめ込んでいくっていう試験とかテストとかがあったり、あとそれ以外にも僕知らなかったけど、サングラスって光がまっすぐ入ってこずにこう歪んで入ってくるとかっていうのがあるらしいんですね。だからそれを普通に見えることって実は難しいんですよって教えてもらって、サングラスなんか安いのかけたら気持ち悪くないですかって言われて、確かにと思ってね、あれなんでかっていうと、まっすぐ見えてなくてずれてるんですよねみたいな、だから気持ち悪くなるんですよ、なるほどみたいな感じでそこで勉強させてもらったんですよ。で次はね、アウトラストの会社さんに行かせてもらったんですよ。でそのアウトラストって、僕も洋服とかいろいろ買わせてもらった時にアウトラストの生地使ってるのとかあったりしたんですけど、アウトラストどうやって作ってるんですかみたいな感じで工場の中見させてもらったりしたら、まあ、いろんな職人さんなんか働いてるわけなんですよ。すごいな、こうやってアウトラストできてんのとかっていうことで、その工場は日本で数件しか特許取られてないうちの1個なんですね。アウトラストってどこでも作っていいよってわけじゃないので、ここしかあかんっていうのがあるんですけど、それの一番最初に取った
特許のところらしいんですけど、僕これ知った理由って何かというと、クラウドファンディングしてあったんですよ。でクラファンしてあって、あすごい、もともとはアウトラストでクラファンしてたわけじゃなくて、ちょっとインディゴの抜染っていうのでやってたんですね。インディゴのこういう染色をこうやって抜く染色って書いて抜染っていうんですけど、あ面白いなと思って、デニムすごい、あのジョンブルさんに見させてもらったから抜染とか見てみたいなと思って行って、で喋ってみたら、まあ抜染もそうなんですけど、アウトラストの特許もあるんですよみたいな感じで、アウトラストあるんですかみたいな感じで、今この履いてるような黒パンが、ここで仕上がっていったっていう流れなんですけど、まあ有名企業さんもやってはりますわ。さっきのサングラスもそうやけども、誰もが知っているサングラスといえばっていうところのレンズ作ってはったりだとか、シャネルとかね、有名なところとかあるんですけど、あんまり言ったらあかんかもしれないけど、まあそんなんがあったり、次はデニムですね。やっぱりインディゴはちょっと抑えたい、デニムは攻めて抑えたいっていうのが僕の頭の中であって、一番最初はデニムしようと思って、デニムをバーッと糸作りから、次は食器って生地にする過程と、で縫製は前回は一番最初に見てるから縫製はどういうことか分かるんやけども、その糸作りと縫製はあって、この食器っていう生地を作るタイミングが分からなかったから、ちょっとそこ見させてくださいということで見させてもらって、実際そこからお付き合いが始まって、こういう生地で買っていって、デニムのねセルビッチのついてる生地で買って、マウンテンパーカー作ったりとかっていうのがあったりしたんですけど、まあここもね、海外の有名ブランドがまた買いに来るわけなんですよ。岡山の生地を買いに来るって言って買いに来て、あそこのデザイナーさん来たでみたいな話も岡山中でこう噂になるぐらいね、そんなんがあったりするっていうような会社さんなんですけど、ここは生地屋さんですね。で次に行ったのが、このマウンテンパーカーを縫製していただいているところの会社さんで、これはもう昔から岡山で小島である縫製会社さんなんですけど、そこで縫製していただいて、まあ、マウンテンパーカーを仕上げていきますよと。でその時にこういろんなこだわりがあって、例えばこういうのって生地ってロールで出てきてるんですよね。でこのロールで出た時の一番端っこと逆に一番遠い端っこって、ちょっと若干カラーが違うかったりするんですよね。だからそういうのの色を合わせるために、一番最初の方で例えば前身頃の生地を裁断しちゃって、後ろの方で後ろ身頃を裁断したりしたら、前と後ろの色ちょっと違うとかってあるじゃないですか。だからその色合わせっていうのもこだわるために、前の方で全部の生地をまずは1着取っていく、で2着目も同じようなところで取っていくってやってることによって色ブレっていうのがなくなるとかっていうのも教えてもらって、そこまでやっぱ考えてあるんですねとかっていうのも話して、でその次に言ったのが洗い加工っていうことで、日本の洗い加工ってすごくてね、ここのヒゲとかデニムとかって言ったら蜂の巣とかって皆さん言うと思うんですけど、あれね海外行くじゃないですか。アメリカでねハローなんて言ったりしてたら、アメリカでもね言うんですよ。いや This is ヒゲとか言ってね、This is 蜂の巣とか言うたりするんですけど、そのまま日本語が転用されるぐらい、デニムって本来アメリカのものなんですけども、リーバイスとかから入ってきたんやけども、その加工技術に関しては日本がトップクラスなんで、まあ今やね、まあこれは有名な話なんですけど、ルイ・ヴィトンとかが岡山のデニム使ってるっていうのはもう新聞とかその雑誌にも載ってるのでご存知の方多いと思うんですけど、デニムだけじゃなくてその加工技術もすごいっていうところが岡山の凄さなんですよね。で次がですね、ボディバッグですよね。でバッグ系とかってなったりしたら、初めてここで革屋に行くんですけど、革ってどうなってるんかなと思ったら、革も同じ縫製屋さん、革専門のミシンがやっぱいるんですよ。っていうのも洋服と同じミシンやったら針が折れたりとかするので、丈夫なミシンが必要やったり、あと革なりの仕上げがあったりするんですね。多分欅で茶色避けないと焼いたりとか、そういう過程があったりするんですけど、小刃塗ったりとかっていうのがあってね、ここもねもう老舗の革の工場さんやったりとかして、ここは姫路レザーが、まあ、メインの工場さんなんですね。で次は栃木レザーのメインの工場さんに行かせてもらったんですよ。またここは全然違う会社さんなんですけど、それはそれで、ここね社長さんがね顔は出さないんですけども、すごいこだわりのある人で、全部社長さんがサンプルとか作ってくれて、でこうこうこうしたらもっといろいろできると思うんですけどねってい こう既存にないアイデアを一緒に作り出そうみたいな感じで、僕ら財布作ったんですけど、それも財布も最初いろんな試行錯誤しながら、いやこうでもないああでもない、いやもっとこうできませんか、じゃあやってみますみたいなラリーをもう何十回も繰り返して作っていただいたから、もともとない形なんですね財布、僕が作ってるコンパクトの財布っていうのも、ああいうのも新しいのを作ろうっていうことであったり、ここのね、時計とかもそうなんですけど、時計作りたいんですよねって言ったら、じゃあ一回やってみましょうって言って、こういろんなアイデアとか出しながらやっていただいてるっていう社長さんやったりするんですけど、非常にここも面白い熱心な社長さんです。で次ね、デニム終わったってことは、次は織系は終わったんで、網系に行きたいなと思って、網といえばやっぱ釣り網機なんですよね。で釣り網機って言われると、まあ網機って3つあるんですけど、進化網っていう、結構これはどこにでもあるんだけど大量生産するやつと、釣り網機、これも昔からあるやつと、あとパンプキン網ってあったりして、まあこれも昔からあって結構もうなくなりつつあるんですけど、この釣り網っていうのがもう日本でしかないぐらい希少なものになってて、もともとヴィンテージのスウェットとかは釣り網で作られてたりするんですけど、もうどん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 アメリカの方ではなくなってきて、今や日本にしかないんですけど、日本の会社さんとかでも、まあ、廃業されて潰れたりしてなくなったりだとか、あとそもそも機械を直す部品が売ってなかったりするので、部品を自分で DIY して作ってある社長さんがいてはったりということで、まあ、釣り網機の和歌山っていうとすごい有名なんですよ。もちろんハイブランドとかもいっぱいありますし、日本の釣り網っていうか世界中でも釣り網ってもう今や日本ぐらいしかないので、例えばハイブランドでこれ釣り網なんですよって言ったら、大体日本の生地を使ってるっていうぐらい、まあ、すごい、まあ、和歌山にほとんどあるっていうか、もう和歌山にしか多分ないと思うんですけど、まあ、そういうのが、ありますよと。でそれがどう違
ラーノというとすごい丈夫やのにすごい着心地がいいっていうところが、たかがスウェットなんですけど、まあ、されどスウェット、それどこまでこだわるかっていうところなんですよね。でそういう網の話があったり、でそれ以外にやったら洋服の縫製ですね。例えばシャツとかでトップスとか、まあ、パンツの縫製をされてる会社さんにいて、まあ、縫製の例えばいろいろ見させてもらって、ボタンの付け方とかっていうのも、実はボタンも、YKK のボタンなんか、あとモリトっていうボタンなんか、この二大勢力が大体ボタンもあったりするとかっていうのも普通知らんじゃないですか。モリトって何ってなるんやけど、まあ、YKK はジップっていうイメージになるけど、ボタンもあるんですね。でそれ以外にやったらモリトっていうのもあって、その打つボタンを打つためのコマとかが必要になったりするんですけど、まあ、それをどっちのコマやったら持ってますか、いやうち両方ありますよなんて言いながら、あそうなんですね、じゃあどっちかデザインのいい方選べますみたいな感じで、自分の好きなデザイン選んで、じゃあモリトでお願いしますみたいな感じで打ち込んでもらったりとかするんですけど、まあ、そのようにして洋服って結構細かい細部の部分まであって、例えばこんなんとか洋服で見ても、まあ、もちろん表地っていうのは分かるけど、それが言ったファスナー、これもファスナーもダブルファスナーになってるけど、シングルにしますかダブルにしますか、あとはこの辺にボタンがありますよね。でボタンがあるから、このボタンはどういうボタンの素材使いますか、例えば水牛使うんですか、でも水牛割れやすいですよとか、じゃあポリにしましょうかとかっていうのがあったり、それ以外にもこの袖口の、ベルクロの太さどうしますか、これぐらいの太さでいいのか、もっとあの薄くっていうか細いゴムにするのかとかっていうのも選んだりするんですね。でポケットの仕様とかも、ポケットもこれ裏地に、つけるタイプにするのか、これは表地につけてるバージョンやけど裏地に別布をつけてやるバージョンとかもあったりして、結構いろいろ細かいんですよ。でそういうのも、まあ、洋服の縫製屋さんと決めながら、僕にはちょっとパターンナーもいてるので、パターンナーと喋ってどうするかっていうのを喋っていくみたいな。でここをコレクションとかに出すような、もうミラノとかで出してるコレクションに出すようなブランドの縫製をされてるような、まあ、有名な会社さんやったんですけど、まあ、そんなんがあったりだとか、あとはね、またもう一周したらもう大体どこを見たら次はもう大体同じようなところになるんですけど、また紡績見に行って、これまた違う会社さんなんですけど、どうやって糸が作られていくんか、でしかも特にこことかやったらオーガニックの糸も使ったりしてるので、薬品使ってないっていうだけでオーガニックはできないんですよ。オーガニック協会の偉いさんらが来てちゃんとチェックして、ほんまにこれで作ってるか OK ってなったらようやくオーガニックって言えるんですけど、それをちゃんと通ってるっていうところも結構厳しかったりするんですね。でそういうのは何でもかんでもオーガニックって適当に言わさへんために、ちゃんと協会通って承認得やんとオーガニックって歌うことができないとかっていうのが消費者法かなんかで決まってるんですけど、そういうのもちゃんと通ってますよとかいう案内っていうか教えてもらって、そんな難しいんですねとかっていう話もするじゃないですか。でそれで作られた糸を使って生地を編んで、このロンティの会社さんなんですけどね、でそれとかが例えば糸をもっと細くしたらストールにできるよとか、超ハイブランドのストールにできるよとか、もっと糸を分厚くしていったらもっと頑丈やけども柔らかい生地も作れるよとかっていうのが、そうどこまでどうやるかっていうのが生地にする前からっていうか服にする前から糸の段階で決めれたりもできるんですよ。でそんなんしていったらすっごい分厚い生地やねんけどめっちゃ柔らかいものができたりもするし、めっちゃ細くて切れそうなんやけど全く切れない丈夫なストールができたりとかっていうのも、やっぱ日本の技術ってここにやっぱ詰まってんねんなっていうのが思ったりして、でそれ以外にやったら次また岩手の方にも行かせてもらったんですけども、岩手の方とか行くと皆さんが誰でも知ってるような、ブランドさんとかがあったりとかしますし、まあ、ここはすごい有名な、縫製会社さんなんですけど、ここも、トップスとか、パンツとかやったりとかもされるっていうことで、まあ、この時期はちょっと見に行った時期はなかったんですけど、まあ、僕はねダウンの、依頼をさせてもらってるっていうことで、ダウンジャケットの縫製で、まあ、ダウンといえば、ここかなっていうところで、皆さんがご存知のダウンの有名なブランドっていうと大体あるんちゃうかなっていうようなねぐらいになってますので、もちろん安いブランドは全然ないんですけど、ある程度のクラスのブランドになってくると、まあ、ここは有名になってくるんじゃないかなとは思います。今全部言った中のブランドにエルメスとかモンクレールとかジルサンダーとかルイ・ヴィトンとか、そのあたりがねグッと入ってます。まあどこっていうのはちょっとお伝えはできないんですけども、このように日本の技術そのこんなに細かいところ、例えば革にしても革の厚みも 0.1 ミリ単位で変えていって、薄くするだけですごい手なじみが良くなったりとか、さっきのコットンとかも同様にすごい頑丈な糸作んねんけどめちゃくちゃ柔らかく作るとか、デニムに関してもそうで、こうゴツゴツした無骨な風合いも出したいけども肌触りを柔らかくするために粗い加工で柔らかくするとか、もういろんなことをね要望ってどうやってでも叶えれるっていうのが日本の技術なんですよ。でそれがじゃあ海外でデニムを柔らかくしてこんな分厚いのにいけるわけないやんって言われるんですけど、国内やったらそれができるとか、逆に薄いデニムやねんけどもしっかり経年変化が出るような染色をしてほしいって言ったら、ちゃんとそういう染色をしていただいたりとかっていうことで、もうその要望がありとあらゆる要望が通るっていうのがこのメイドインジャパンのやっぱ強みなんですよね。で、まあ、なかなか皆さん今回見てもらった中で見る機会がないような、裏側っていうのを見ていただいたと思うんですけど、それぐらいメイドインジャパン日本の強み、僕は洋服しかわからないんですけど、洋服とかやったらこんだけ技術があったりこだわりがあるっていうことになってるので、まあ、今回はねそのほんまに一部
部なんですけど、それを知った上でほとんど有名なブランドのこだわってるところって日本の技術が採用されてんねんなって思っていただいても大丈夫かなっていうぐらい日本の技術って相当高いので、今後ともねこういうチャンスがあればあのメイドインジャパンの話とか日本の工場の話とかどんどんさせていただきたいなと思いますので、一旦今日はね、そういう風に有名なブランドも日本の工場あるんやと思っていただければなということで、本日はですね有名ブランド多数日本の工場ということになってました。また別動画でお会いしましょう。ありがとうございました。